賢い。やっちゃんちょっと残ったら保険に上手。出たやっちゃん。こっちこんどいて。危ないでこっちは。褒められて育った。座ってもいいかか。いい？やっちゃん怒るからな。あれ、落ち着いた。結局あれかな。自分のこのソファーがあったらどこでもいいかな。なあやっちゃん。乗りんの。寒いだ。寒いだ。あ、車乗ろうとしてる。違うで、やっちゃん。車乗らないよ、やっちゃん。乗らないよ。歩いて。今日は歩いて、やっちゃん。バギー出そうか。バギー来たんじゃん、ほんなら。バギー出して。やっちゃんよ。ほな、バギー乗ろうか。ちょっとでも歩いた方がよくない？あ、来たね、やっちゃん。やっそ。バギー来たね、ほら。ほなの。
乗せてあげようか。なあ。外はいいけど、もう歩きたくないねん。やそすけは。でもどうしよう。どんどんデブになっていくやん。おはようございます。お散歩ですか。もう全然歩いてくれへん。やそすけです。バギーで。あんた何もしてへんやん。押してって。いいの。楽しいの。マキは好きなの？やっぱり。めっちゃ嬉しそうな顔してるもん。でも歩くは嫌だろ？そう。じゃあさ、公園とか行ってずっと歩いててもいいんかな。そうちゃう？へー、歩き回るね。ご機嫌？なんかな、でもな、走ってほしいやん。見といて、ほら。スピードが好きなんかちょっな。と速い方が。何って。はーい。あれもう一回やんのみたいな。あれ家やん。やっちゃん。よいしょ。よしよしよけ。食べてみて。あいちいの。あいちいね。あいちあいち。落ちた。落ちた。わなんか飛んできたね。
わわわわわわじゃないよじゃわあいつもこうなるあいつもこうなるああふたな美味しかった。ご覧いただいてありがとうございました。チャンネル登録、いいねボタンお願いします。できたら10回ぐらい見てください。お願いします。混んでいい？